仮面ライダーセイバーのワンダーライドブック、早くも食玩発売決定。なんとゼロワン関連のワンダーライドブックがラインナップに入っております。はガンダマン、皆さんこんにちは、ショッカー戦闘員です。今日は昨日の動画の終わりにちらっとワンダーライドブックが食玩になって登場するんですよっていうお話したんですけれども、そちらの詳細もうあの時すでに出ていたんですね。すいません、気づかなかった。ということで今日はですね、仮面ライダーセイバーのとってもとっても大切なアイテムワンダーライドブック、そちらの食玩版について皆様にご案内したいと思います。今日も元気に行きますよ。最近ね、暑いですからね、窓を開けている方、大きい声でイーと言うと近所の人びっくりするかもしれません。そんな方は心の中でイーって言ってくださいね。行きますよ、せーの、イー。はいはい、皆様の心の声、私の胸にしっかりと届いております。それでは今日も元気に行ってみましょう。ガンダマン、それでは早速紹介していきましょう。まず今回の食玩の名前、コレクタブルワンダーライドブック SG01、 コレクタブルワンダーライドブックという商品名なんですね。 SG は食玩、01は第1弾ということですね。でですね、こちらのラインナップが熱いの、なんのなんてったって01にちなんだものなんですよ。だからね、今からとっても楽しみですね。それではラインナップ紹介していきましょう。まずはこちら、ブレイブドラゴンワンダーライドブック。これはね、もうね、仮面ライダーセイバーのお決まりのね、ワンダーライドブックになっております。そちらの食玩版です。ドラゴンがかっこいいですね。それじゃあ次いきます。次はこちら、第4戦記ワンダーライドブック。これは仮面ライダーブレイズが使うものですね。1号ライダー、2号ライダーとここまで来ました。で、次です。次からが熱いですよ。いきます、3つ目、じゃん、エイムズアニマルファイルワンダーライドブック。わかりますか、エイムズです。はい、ということで画像を見てみますと、最初ね、一瞬青いのでバルカンだけなのかなと思いきや、バルカン、ウルフですね、そしてチーターのバルキリーもしっかりついております。いやー、これは楽しみですね。それじゃあ次、この熱いまま、さらに熱いものいきますよ。それがこちら、滅亡人雷モンスターズワンダーライドブック。滅亡人雷です。まさか滅亡人雷のワンダーライドブックが出るなんて思っておりませんでした。まあね、正直なところバルカンとバルキリー一緒にしちゃってるし、滅亡人雷で4人ね一緒にしちゃってるし、しかもジンは前の状態だしね、フライングファルコンの状態だしというところなんですが、こんな感じのラインナップになっております。ということで、さささーっとご案内したんですけれども、こんな感じの4種類発売されることになっております。発売日は2020年8月17日17日ですね。お菓子売り場で売っております。お値段は税抜き360円、税込みだと396円とかかな、400円持っていけば買えるのかなと思います。おー、とても楽しみですね。でですね、今回エイムズの2人、そして滅亡人雷と来ました。 100% アマツガイさん、アマツガイさんという仮面ライダーサウザーもね、今後ね出てくるのかなーなんてワクワクしておりますし、これね、デラックスソードライバーを買ってキャンペーンでね、先着とか、あとはプレ版で買った時にね、ついてくる01の秘伝の秘伝物語ワンダーライドブック、これね、こちらとエイムズアニマルワンダーライドブック、そして滅亡人雷モンスターズワンダーライドブック、この3冊をね、ソードライバーにセットして剣を抜くと一気に3冊分のページがバコーンと開きますね。これはどのようなフォームに変身するのか、フォームなのか、それともそういう技なのかわからないんですけれども、食玩のページにはですね、この3冊をつけた時の音声みたいなのが載ってました。ちょっとこれはね、画像をお借りします。これでね、みんな食玩買うかもしれないんで、バンダイさんにね悪い影響はないと思います。はい、こちら3冊セットするとこんな感じですよ。デッカバットって01、3冊それぞれの思惑がぶつかる時、 AI の剣が夢を叶える、01ライダー夢を叶えた人工知能の剣が今ここに
暑いでしょ、これ。これを絶対やりたいので、秘伝の秘伝物語ワンダーライドブック、そしてこの食玩のエイムズアニマルファイルワンダーライドブック、滅亡人大モンスターズワンダーライドブックを絶対にゲットしたいと思います。皆様もね、ぜひぜひゲットしてください。もう一度言いますよ。発売日は8月17日でございます。やはりデラックス版と比べて音声は濁った感じになるかとは思うんですけれども、やはりね、このね、コレクションとして飾っておくっていうのもね、結構いいんじゃないでしょうかね。というか今回もね、片付けるのにすごいいいかもしれないですね。形が基本的に四角いので、100均とかのね、なんか収納ケースとかに入れるとしっかり片付けられそうですね。プログレスキーも四角かったのでね、良かったですね。ライドウォッチはちょっと丸くてかさばったんですけどね。はい、という感じでなんか話逸れてしまったんですけれども、食玩のワンダーライドブック発売決まりました。絶対に絶対に絶対にゲットしましょうね。まだ明かされていませんが、騒動のね情報とかもこれから出てくるのではないかと期待しております。はい、ということで今日はですね、仮面ライダーセイバーのワンダーライドブック食玩発売になりますというご案内でございました。商品名はね、コレクタブルワンダーライドブック食玩01、これ SG とかってずっと読んでたんですけど、食玩01なんですね。はい、こちら絶対ゲットしましょう。ということで今日はこの辺で失礼いたします。今日も最後まで見ていただきありがとうございます。今日はね、8月31日ですね。明日から8月ということで、皆さん暑いとは思いますがね、新型ウイルスも流行っておりますが、しっかり手洗いうがいして元気に過ごしていきましょう。では今日も最後まで見てくれてどうもありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録お願いします。チャンネル登録はこの四角いボタンを押してね。コドモスは他にも楽しい動画がたくさんあるのよ。みんな見てね。